真柴亮との死闘を制し日本フェザー級王座を防衛した幕の内一歩。そんな一歩に日本ランカーたちが挑戦状を送りつけてきた。小僧、4人の中から挑戦者を選べ。この人とやらせてください。お願いします。沢村さんは強い。ジャブもストレートも全てのレベルが高い。だけどあの人を認めたくない。あの人は勝っている試合でも平然と反則をする。一線を平然と踏み外すボクシングをバカにするな。いいですよ沢村さん、最初から行きますよ。たっぷりと味わわせてくれよ幕の内。貴様の肉を。チャンピオンの肉を。ラウンド1ファイト。いいんじゃねえ。試合開始です。知らなかったけど、人に殴られるとこうなるのかよ。ボックス。誰が倒れるぜ。
全日本新人王をめぐり幕の内一歩と死闘を繰り広げたあの男、千堂武が王座挑戦を表明した。リベンジマッチの舞台は後楽園ホール。あん時の続きをしようやないかい。幕の内、ワイの中で踊るとのケリはついてへんのに、ワイはな、
どつき合いが大好きなんや。前の試合とはまるで違う。今の先頭さんは別人なんだ。待ち遠しゅうてたまらんわ。今度の試合かかってんのはベルトやない、互いのプライドや。最後に立っとるのはこのワイヤで。先手を取らなくちゃ。仙道さんにペースを取られたらダメだ。幕の内、新人王の借りはきっちり耳揃えて返したる。ついでにベルトはもらっていくで。ラウンドワン、ファイト。エンジンかけていくで。ライバルたちからの挑戦を退け、日本フェザー級王座を守り続ける幕内一歩。そんな一歩の前に佐伯琢磨が再び立ちはだかった。久しぶりだな幕内。永久トーナメントの借り返しに来たぜ。まさにやるかやられるかの一瞬。たまんないんだな、これが。佐伯さんの足には追いつけないけど、僕にはこの拳がある。チャンピオンになってくれて嬉しいぜ。リベンジだけじゃなくベルトもいただけるんだからな。最初から全速でぶっ飛ばしていくぜ。前はまぐれみたいな勝利だったけど、今回は確実に動きを追ってみせる。幕の内、俺はより速さを極めてきた。最初から飛ばしていくぜ。ラウンドワン、ファイト。そうはさせない。Ah!
いつも通りの戦い方じゃ。ラウンド2ファイト。そうはさせない。強烈だね。第2弾のゴングが鳴り出した。アンドシの内一歩が防衛を続ける日本フェザー級王座に新世代の挑戦者今井京介が名乗りを上げた。幕内さん、
とうとうこの日が来ました。俺の全てを幕の内さんにぶつけます。真っ向から勝負あるのみ。今井君は僕に似ているタイプのボクサーだ。どんな試合になるか予想がつかない。憧れだったずっと。けどこの試合で俺は超える。幕の内一歩という目標を。憧れてくれるのは嬉しいけど、ベルトまで譲るつもりはないからね。ついにこの時を迎えた。幕の内さんが勝ってジムにベルトを持ち帰るのだ。ラウンド1ファイト。下がってなるものか。タイトルマッチのゴングが今鳴りました。今までの相手はみんなこれを食らってきたのか。新世代のチャレンジャー今井京介から日本フェザー級王座を防衛した幕の内一歩。ライバルの敗北を目の当たりにした板垣学はある決意を持って鴨川ジムから去っている。偉大なる先輩に
己の全てをぶつけてみたい。そんな思いを胸に板垣学が一歩の挑戦者として名乗りを上げた。学くんが僕のベルトに挑戦。小僧、断ることもできるんじゃぞ。貴様もぼちぼち東洋を目指していい戦績じゃ。王座を返上し挑戦を受けんという手もある。いえ、挑戦を受けます。学ぶくんがジムを辞めると言った時から彼がこうするのは分かっていたんです。分かってて僕は彼を見送ったんです。そうか。しかしあやつはわしの目から見ても高いレベルのボクサーじゃ。これまでで最強の挑戦者と言ってもよい。下手をすればベルトを奪われる可能性もある。ええ、ジムを辞めてからの学くんの試合も見ました。確かに今の彼は僕の知っていた学くんとは段違いの強さです。けどそれも僕に挑戦するために得た力だというのなら受けて立ちます。ならば試合を行うぞ。小僧が最も苦手とするタイプに進化したあやつにありったけの力をぶつけてこい。お兄ちゃん、幕の内さんと試合するって本当なの？ああ、ついにこの日が来たんだ。お兄ちゃんのバカ、七子、どっちを応援していいか分からないじゃない。ごめん七子、けどなこれだけは止められないんだ。俺は先輩に追いついたんだ。ここで立ち止まれるわけがない。幕内選手、計量 OK です。先輩、お久しぶりです。予告します、この試合必ず KO で勝ってみせます。もう軽いだなんて言わせない。僕の拳はあの頃とは違う。それを知ってもらうためにも。なら僕もここで言っておく。僕も学くんの知っていた頃とは違う。この試合でそれが分かるはずだ。分かっている。その上で全力を尽くして勝たせてもらうよ。先輩には小細工は通じないけど、自分のボクシングを貫くしかないんだ。ラウンドワン、ファイト。最初から飛ばすぞ。左右夢の対決が始まります。左右Let's go.
僕の拳は刻み込めたかな。2 3 4 5 6 7、このダウンは取られたが、まだまだチャンスは残しておるぞ。フォックス、ないんですけど。3 4 5
6 7 8。やっぱり先輩のパンチはすごいや。幕の内一歩は念願である宮田一郎との対戦を果たすべく、宮田の保持する OPBF 東洋太平洋フェザー級王座に照準を定めた。その前哨戦として同級1位ランディーボーイジュニアとの試合が決定した。一歩幕の内、彼も父を亡くしているのか。だが一人でここまで来たわけじゃないだろう。たった一人でやってきた意地がある。誰にも負けん。宮田君とは因縁がある人らしいけど、勝って宮田君とやるのはこの僕だ。デンプシーロールかしかし残念だが俺には一切通じん。資格というものなど俺にはないのだからだ。宮田君、見ていてくれ。僕が君の因縁を晴らしてみせるから。試合を承諾してくれて感謝するね、幕の内。俺はこの試合に勝って一郎宮田とやる。ラウンドワン、ファイト。よく見てみろ、前を見てみろ。我慢だ。究極の試合が始まりました。これまでに例がない変則ボクサーじゃが、さ
様のまっすぐな戦いが通じん相手ではない。いつも通りに行け。はい、ラウンド2ファイト。どこにいてもお前を見て。第2ラウンドのゴングが鳴りました。くそ、どこにいても前を見て。
がなりました。強豪ランディボーイジュニアとの前哨戦を制した幕の内一歩は、宮田一郎が保持する東洋太平洋フェザー級王座挑戦に挑む。風神幕の内一歩、雷神宮田一郎、
数年前まで鴨川ジムの練習生に過ぎなかった2人の少年はプロボクサーとしてタイトルマッチのリングでついに拳を交える。戦うための条件は全部揃ったと思う。ああ、いよいよだな。ここまで長かったな。だがその分最高の舞台になったと思う。試合が始まる。宮田君との試合が。宮田一郎、アウトボクサータイプのテクニシャンだ。元プロボクサーの親父にガキの頃からボクシングを教え込まれている。いわばボクシングエリートってやつよ。昔憧れたあのスタイルで俺は頂点をつかむんだ。志半ばでリングを去った親父のため、そして俺自身のプライドのためだ。僕と宮田君は東日本新人王戦のリングで決着をつけるって約束したんだ。だけどあれ以来宮田君は日本を去った。戦場を海外に移したんだ。僕との差が埋まるまで日本には帰ってこないと言い残して。一郎、そろそろ前の試合が終わる頃だ。ああ、心の準備はとっくにできてるよ。俺は東洋のベルトを取った。しかし、幕の内との差が埋まったとは言い切れない。今からリングで確かめる。自分に落とし前をつけるために。プロのリングで僕たちの決着をつける。幕の内一歩選手の入場です。いよいよだ。このために僕はチャンピオン宮田一郎選手の入場です。幕の内、この日のために俺は勝ち続けてきたんだ。やっと宮田君とプロのリングで勝負ができるんだ。幕の内、この日をどれだけ待ち望んでいたことか。全ての終止符を打たせてもらうぜ。ラウンドワン、ファイト。そうはさせない。あっそ、巨人対雷神、宿命の対決がついに始まりました。
宮田のスピードに惑わされるな。真っ向から勝負じゃ。一郎、幕の内は突っ込んでくるぞ。集中しろ。ラウンド2ファイト。そうはさせない。第2ラウンドのゴングが鳴りました。まだまだ戦えるぜ。スタミナなんてくれてやる。幕の内の破壊力には交渉がないっていうのか。終止符が打たれました。やったー。
ストマッチモード